私のこと避けてる？私と一緒に帰りたくないから、裏門から帰ろうとしたんだよね。いや。なんだ気のせいか、ゆうか大好き。私の友達はせっかちなんだ。毎日一緒に帰ってんの？悪い子じゃないし、昔からずっと仲いいし。でもさ、一人で帰りたい時だってあるじゃん。断ったら機嫌悪くなりそうで。うちが協力するよ。協力って？気をつけさよなら。あとは任せて。お願い。私は気づかれる前にさっさと帰る。ゆうか帰ろう。あれサリちゃんどうしたの？ゆうかは？なんか病院行くって言ってだいぶ前にもう帰っちゃったよ。そうなんだ。よし、作戦成功。ゆうか病院か。どうしたの？なんでもない。ありがとう、かなこちゃん。またね。今日逃げ切れた。ゆうか、大丈夫？病院行くって聞いたけど体調悪いの？どうしたの？というか、何か受診したの？なんでこんなこと聞いてくるの？やばい、遅刻する。行ってきまーす。